いやでも全然大丈夫ですよ。こんな離れたら逆に気になりません。もう6名の方がすでに見てくださってますよ。ありがたいですね。今日も1時間よろしくお願いします。なんかその いじめ感が出ちゃうからあの隣でいいですよ。あそこから来たいって感じですか。あ、いや、違うけど。いや、大丈夫ですよ。でも、集中したいかなと思って。いやいや、僕、だってネタって言っても、僕の場合、あの、ね、フリートークみたいになる。あ、そうなの。から。いや、でも、じゃ、ネタは大切にしたい。人のネタは、やっぱり、ね。ここでちょっと見とこうかな。自分前です。この、なんか、ね、指に乗ってるみたいな。指に乗ってる。指に乗ってる。三、二。あ。FEC チューンド。FEC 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 チューンド。さあ始まりました。 FEC チューンド木曜日メガネロックへの木曜ジュングリ担当のメガネロックへです。よろしくお願いいたします。さあ今週のテーマが勝負ということでして、まあ、オープニングネタなんですけど、僕何年か前、3年ぐらい前ですかね、沖縄の O1 グランプリっていう大会があるんですけど、お笑いのそれの敗者復活戦っていうところまで進みまして、ある時で、まあ、これお客さん、まあ、見てる方の投票の数が一番高かった人がこう AB ブロック、まあ、3組ずつ分かれて上がっていって、もう一回、投票やってこう勝ち決めるってやつなんですけど、で僕 B ブロックの一番最後になりまして、でこの投票のしてもらった集計が出るのがこう一番若い数というか、まあ、12だったら、まあ、2って出て、その後1って出て12みたいな感じなんですよ。で、そういう感じの方式で A ブロックバーって終わりまして、で、B ブロックネタ終わって僕、で、集計が出ましたって言って、こう、結構煽る感じのね、BGM が流れて、こう、バボンって1個目の数字出て、で、バボンって2個目の数字出て、で、バボンって3個目の数字出たら、僕842票ぐらいいただきまして、で、お、ありがたいなと思ったんですけど、そのブロック一緒だった先輩のパーラナイサーラナイさんと、まあ、オリジンコーポレーション所属のココリッチさんが出てきた3つ目の数字が0だったんですよ。842対こうは多分52とか84ぐらいの、俺めっちゃ大差で勝った、やったと思ってこうガッツポーズしようとしたら、その残り2人の先輩方ドバンって4つ目の数字1って出てきて、僕最下位だったんですよね。俺びっくりして、で僕目が悪かったんで数分からないでガッツポーズしなかったんで、一応そこだけ良かったなと思って、まあ、それがね僕の勝負に関する最近の思い出かなというところでございまして、まあ今ねお笑いバイアスロンっていうお笑いの大会もやってまして、こちらはね僕も予選受けましたし、今日のゲストのね方も予選受けましたんで、これ結果が月曜日の正午12時に出ますので、こちらの方をぜひねちょっとチェックしていただければなと思います。頑張ります。どうもありがとうございました。メガネロック大家の木曜ジュングリー。改めまして皆さんこんばんは、メガネロック家の木曜ジュングリー担当のメガネロック家でございます。さあオープニング勝負ということでお話ししてまいりましたけど、この番組はですねツイキャスでの配信も行っていまして、ね、この生放送のスタジオの模様がですね、ツイキャスというところから配信されてるんですけども、今日のゲストがもう先に紹介させていただきましょう。あきのりさんです。どうぞ。どうもー、あきのりでーす。よろしくお願いしまーす。ね、まあ、このメガネコの木曜ジュングリは若手のゲストが毎週ね、はい、代わりジュングリジュングリ出てくることから、はい、木曜ジュングリってなってるんですよ。ああ、そうだったんだ。いや、3巡目だから今日で。知らんかった。いや、今日でも3巡目みんな一周回ってね、6名ぐらいでずっと回し回しでやってるんですけど、はい、僕がね、オープニング、まあ、漫談というかちょっと、うん、トークしてる時に、うん、後ろで変な動きしないでもらっていいですか。いや、あれは俺のステータスだから。いや、僕が一生懸命バーって喋ってんのに、はい、デイジコのツイキャスはコメントもね、はい、気軽に書いていただけるんですけど、はい、もうずっと大家さん後ろとか、はい、なんかいるよとか、うん、ね、中田猫さんとシュプリームさんいろいろ来てますけど、うん、なんだろう、これドリフの時の志村後ろみたいな大家後ろって
で、あれは後ろが見えてないから成立するでしょ、はいはい、カメラで映ってるから、デージ気が散るなと思って。したら中田猫さん、入るのぬいぐるみ劇場で販売してっつって。あー、寄りたい。そう、今ね、あのラジオで伝わってないと思うんですけど、また毎度ね、出てくださるとき、あきのりさん、入るんっていうハイバルのゆるキャラのかぼちゃをモチーフにした、かぼちゃの真ん中にこう可愛らしい顔があって、おでこの部分にこれハイバルのマークですかね、そうですね、がついてるっていう、このハイルの被り物をね、毎回来てくれるんですけど、だいたいこのオープニングがトーク終わったら脱ぐんですよね。そうそうそう、暑い暑い、これこれ絶対夏場は暑いやつですよ。そう、夏用じゃない、しかもラジオ向きでもないです、ね、そう、なんで着てるんだ俺はちょっとオープニングは自問自答やめてもらっていいですかそしたらね、いろんなコメント来てるんですよ。もう早速16名の方見てくださってまして、ありがたいです、はい、ありがとうございます。ナノマイケル君から来てますよ、うん、あのうちの芸人、新人芸人。ああ、そうね、マイケルいい子。まあ芸人というか、あれはパフォーマンス、パフォーマーとして、うん、パフォーマンス部門だよね。はい、来てるんですけど、うん、おー、ムーンウォークイエーイと、うん、これは後ろでムーンウォークしてたんです。ムーンウォークをマイケルが出てきたからやらないと。そしてヒロミさんが入るんっていうのと、はい、そうで、シュプリームさんが21時からのドラゴンナイトでコインが溜まっていたから木曜ジュングリが自動延長かと思ったのに、くっそーと。あ、なんかこのコンティニューコインみたいなの入れるとね、あれいろいろあるらしいんですよ、はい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 、僕もツイキャスがちょっと詳しくなくて、あんまりあれがちょっと分かんないんですけど、で、マヤさんが大家さん後ろ後ろと、うん、中田猫さん何回いるよ、何のマイケル、イエイ中田猫さんカーテン閉めてシュプリームさん、大家くん、あきのりさん、皆さんこんばんは。あ、こんばんは、よろしくお願いします。カールのおじさんだよ。違うでしょ、違う。シュプリームさんでしょで、この番組ではズブリームって呼んでるんですけど。あ、そうなの。シュプリームさんとこの番組は本当にズブズブの関係なので、あの先日、あのニッキーさんっていう先輩のニッキーさんが東京でライブやるって言って、はいはいはい、僕お手伝いで一緒についてったんですよ、うんうんうん、で、そのライブにもシュプリームさん来てくださいまして。あ、すげえ。本当に、うん、で、僕初めてお会いしたんで、どんな方か分からなかったんですよ、はい、おーちょっとね。で、ライブ会場にいましたら、うん、もう地下に入る感じの階段が下に続いてるところなんですけど、階段下に降りてきた男の方が初めましてって言って握手してきて、え、誰ですかっつったら、うん、ありがとうございます、どんな方ですかっつったら、これこれっつって、あの黒地のシャツに真ん中で赤いこの長方形みたいなのが入ってて、白地でこのシュプリームって入ってたんですよ。おー、シュプリームさんっつって書いてあったんだ、ね、書いてあって、あー、もうシュプリームさん、よし、ありがとうございますっつって、出会い、出会い、初めてのファースト。でもここでは出会ってるからね、ずっと今まで。そうだからもう本当にありがたいんですよ、来てくれてね。で、もうほら、今もうね、コンティニューコイン入れてくれまして、はい、店長延長入りますと、言っていろいろいただきまして、ヒロミおじさんなんだって、ヒロミさん、おじさんじゃないです、誰、シュプリームさんですか、僕ですか、あきのりさんですか。僕はおじさんっぽいですよ。いや、おじさんですよ。いや、おじさんではないよ。いくつですか、今、秋野さん。26。26って、まあ、どうすか、26おじさんですか。また微妙なとこですよ。大丈夫ですよね、26までは。僕30です。ああ、ほら、全然若い。じゃあ、まだまだお兄さん。若いっす。僕まだ23ですから。23なんだ。でも、おじさんみたいなお腹してますよ、もう。やばいですからね。疲れるんだよね、生活するのって。違う。寝たり起きたりするの。のっけからそんな感じで喋ってないですよ。シプリームさん全然おじさん、年齢は結構聞いたら上の方だったんですけど、うんうん、全然もう若く見える。ああ、そうなんだ。そう、若い方でしたよ。あ、中田猫さん、おしゃれな自己紹介。シプリームさんって言って。秋根さん、おじさんに見えると。やっぱおじさんに見えますよね、秋根さんね。で、これはどこ、ヨナミネヒロキって書いてますよ。おあ、1月のうんちょこちょこちょこピーといただいてます。あ、ちょっと違いますね。え、1月の時の秋のりが正しいんで。あー、なるほど、これちょっと間違ってますね。あ、1月の時の秋のりってが正しいんで。あ、これだと1月の時のうんちょこちょこちょこピー違う、書いてあるから。違う、この木曜ジュングリですね、うんうん、やたらと出るゲストが、うん、まあ、特に翼さんをはじめなんですけど、はいはいはい、パクリに走る傾向がありまして。あ、そうなんだ。はい、その場合はこのパクリセンサーが反応するようになってるんで。あ、これこれがパクリで、うん、なります、うん、あ、これ店員さん呼ぶときじゃないんだ、これ。じゃあでもです、僕この番組ではもうパクリセンサーなんで、うん、あ、パクリセンサーなんだ。そうあー、じゃあもうやらんようにする、ちょっとごめん。そうだから、ちょっと今反省してる。先週の翼さんは後半これがすんごいなってましたから。あ、そうなんだ。はい、ちょっと反省するやじゃん。全然とか全然前線にかけていってきたりとか。あー、そっか、ごめんやらない。バレたら、うん、2017年なのに昭和のリアクションをするっていう。あ、しかもラジオで口を大きく広げてあーっていうリアクション。あ、やるんだ。
やってたっていうね。ありがとうございます。ダメなんだね、こういうのやったら。あ、中田猫さん、それ好きなネタ。あー、そうなんだ。うんちょこちょこちょこピーが好きなんじゃない、うん、じゃあ、秋代さんが好きってことじゃないよ。え？1月の時の秋のりが好きなんじゃなくて、多分うんちょこちょこちょこピーが好きなんだよ。いやー、違うでしょ、違うでしょ、俺のネタでしょ。いや、ちょっとじゃあもう一回見ていいですか。もう一回だけ見ていいですか。いや、もう任せます。行きます。え、もう一回同じのちょっとだけ見ていいですか。1月の時のうんちょこちょこちょこピー。いや、アウトです。なんでよ。やったらダメですよ。なんでよ。パクリはダメですよ。あ、おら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 、俺のネタって。あ、中田猫さん、秋田さん寝たということでね、うん、まあ、危なかった。いや、でもそれ人それぞれ。危なかった、俺も。危なかったです、本当に。危なかったよ。心が死ぬとこだったよ、今。あ、ほら、秋のりさん、あ、褒めてくれてるじゃないですか。あ、秋のりさん、ボーダーの服、激しくチカチカと。これ褒めてるの？だから、なんかボーダーのやつって映像で見ると、ほら、なんかちょっとじわじわってするじゃないですか。なんか繋がって見えるみたいな。だから、ちょっと上脱いでもらってもいいですか？なんでよ。これあのオープニング大体若手の上を脱がそうとするっていう悪い癖があるっていう。だからね、いつも見てたらさ、みんな脱いでるよね。なんで？あの、多分話術に自信がないんだと思う。あ、いや、でも脱いで結局みんな、うん、あの10分かけてゆっくり服着ていくんで、オープニングで脱いで。嫌だ、嫌だそれ。まあね、ほんとにちょっといろいろお話もしたいんですけど、ーテーマが、はい、秋典さんに決めてもらったんですけども、はい、そうなんです。何でしょうか。今週のテーマはペット。ペットでございます。そうそうそう、だからね、皆さんなんかペット飼ってたりとか、こんなペット飼いたいなとか、動物好きだよっていう人がいましたらね、うん、なんで今ちっちゃい声でペットって言ったんですか。もう一回言おうかなと思って。いやいや、俺喋ってるでしょ今こっちで。とじゃないですよ。でペットに関するね、はい、メールなどお待ちしております、はい、よろしくお願いいたします。メールアドレスは797@fmginowan.com、 797@fmginowan.com となっております。ツイキャスの方では気軽にコメントもできますので、参加の方お待ちしております。よろしくお願いいたします。そしてユーストリームでも配信、ユーストリームでも今ちょっとしゃっくりが出そうになった。あ、そうなんだ。あの、びっくりさせる。大丈夫です。あーわー、あー、よかった。いやいや、パクってないだろ、何も今。いやいや、なんかもうありきたりなことやったなと思って。ユーストリームでも配信してますのでね、ぜひぜひ皆様参加してください。よろしくお願いいたします。さあ、じゃあ秋のりさん、今週も1時間お付き合いよろしくお願いいたします。さあ、その、オープニングナンバーなんですけども、今日かける1曲目なんですけど、うん、先日あのニッキーさん東京ライブの際にですね、あのニッキーさんの、まあ、ハーフなんですけど、ニッキーさんハーフ、島ハーフなんですけど、うん、内地で、本土でハーフ芸人として活動しているブラックサムライさんという方がいるんですけど、もうライブを見に来てくださいまして、すいません、ちょっとお話ししましたら、はい、ブラックサムライさんが最近 CD 出したらしくて、すごい。ニック&ブラックサムライっていうユニットで、あのゴッドタンっていう番組があるんですけど、分かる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 、あれのマジ歌オーディションっていう、マジ歌のこの有名な企画あるじゃないですか、あれのオーディションの企画に出て曲を披露して、それが人気で経て CD 化したらしいんですよ。でその CD をそのライブの際にご挨拶した時にいただきまして、はい、ちょっとこれはぜひ皆さんに聴いていただきたいなと思いまして、本日かけたいなと思います、はい、それでは聞いてください。ニック&ブラックサムライで GGG。 流れてる間ですね、ツイキャスの方でおしゃべりしていくんですけども、うん、はい、あ、中田猫さん、パトカー、秋のりさん捕まる。いや、なんでよ。捕まらんわ。いや、でも確かにちょっと一歩間違えたらみたいな。いや、ねえねえ、わかるよ。なんか、そうそう、僕はあの結構その警察のやつ見るの好きなんですよ、24時とか。あー、あるね。一応万引き犯っぽいかはしてますね。これそうです、そうです。取りそう、取りそうです。取りそうね、ちょっと困ってそうだもんね。うん、なんか本当に200円ぐらいのものを取って、ね、すごく泣きそうです。スルメイカとかスルメイカが食べたくて食べたくて。スルメイカ敵が怖い。大丈夫ですよ。はい、秋典さん大丈夫ですよ。何ですか。ほら、あ、はい、あ、そうそうそう、あ、そう、あ、まあ、話があれなんですけど、はい、いや、でもその助けてくれると思いますんで、あ、はい、リスナーさんがもう秋典さんがなんか悲しくことになったら、もうこっちの聞いてるリスナーさんがみんな助けてくれますから。ああ、あのちょっと悩みがあるんですけど、はい、いいっすか。いいっすよ。最近もう自分の意思と関係ないですよ。自分の意思関係ないか。はい。夢に元カノが出てくるんですよ。しょっちゅう、しょっちゅう、週に1回は必ず出てくるんですよ。またな。
これどうにかしてほしくて。いやだから秋典さんはもう元カノの目の未練がすごいじゃないですか全体的に。見たくて 見てるわけじゃないんだよ。だから物とか取っとくからよ。それこそプレゼントでぬいぐるみ交換して前もこうやって出して、うん、ぬいぐるみいっぱい出てきたでしょ。30何個か、うん、出てきた。そういうのを持ってるから人形ってやっぱ魂こもりやすいですから、うん、それでだから元カノのなんか魂が入っちゃって、それでなんかもうそういう夢を見させてるんじゃないですか。いやそうなの。そうだから捨てることですよ。いやじゃあ次回これまた1ヶ月半後くらいに秋根さん出るじゃないですか、うんうんうん、じゅんぐりで、うん、はい、で、じゃあ8月半ばかぐらいだと思いますよ、うん、出てもらうの、うん、その時に人形処分しましょう、はい、ここで1個ずつ1個ずつ。いややだ。今日もう前もってもう人形持ってきてもらって、うん、ここでもうあの来てくださった方に差し上げますと、うん、あの似顔絵とかは。あ、もう似顔絵屋さんにお願いして似顔絵描いてもらったんだけど。いやもう額縁に飾ってんだけど。え、彼女との写真。彼女との。それはまず燃やしましょう。これ燃やすの？これは燃やしましょう。え、燃やすの？下の駐車場で燃やしましょう。え、一緒に宮古島で作ったシーサーは？一緒で宮古島で作ったシーサーはメルカリに出しましょう。メルカリに出すの？結構個性強いけど大丈夫？え、300円ぐらいとかだったら売れるじゃないですか。大丈夫かな。え、だからもうその思い出をちょっとね、もしかしたら消す作業が必要なのかもしれないですよ。何かしらちょっと残って出てきちゃうみたいな。あ、ほら、ユミさんも、うん、大金のぞみさんかスインチューマンマンさんにお払いしてもらいましょうかあ、そしたら出なくなるから、夢にそしたら出なくなりますよ。元カノも出るし、元カノのお母さんも出るってば。ほら、だからほら、中田猫さん来てるいいねとか、うん、その対応するのいいねとか、あと、生き量になるよとか、うん、で、書いてるから、そういうのがあるんですよ、確かに。いやでもなあのぬいぐるみ、弟が遊んでるんだよな。弟何個下でしたっけ。弟20個下で今5歳。 やばいな、すごい離れてますね。5歳の弟。いやじゃあもう弟に全部あげましょう、うん、でもう秋根さんは一切触れないっていう。触れない。そしたら、うん、いいんだと思いますよ。でほらやっぱり処分しなきゃダメだよって来てますよ。処分しないといけないんですよやっぱりこういうのって。ちょっと考えます。まあまあ、これはありそう。もう2年半考えてますけどね。で、秋典さんがね、喋るごとに、はい、閲覧者が増えたり減ったりするんですよ。あ、増えたり減ったりするんだよ。そうすごい。あ、はじめましてのライアン・テイラーさんが、お、秋典ストーカーすんなよ。あ、すいません。思い出は捨てなさいと、うん、きっぱりいただいておりますよ、うん、捨てきれます。捨てましょうか。めめしいな、また捨てましょうかね。そしてほら、シュプリームさんが来てるんですけど、あ、カウンターにいたあのタイガーオッズみたいな人がそうなの。そうなんですよ、ライブ来てくださって。あ、東京のライブね。そう、あのカウンターの方で飲まれてたというか、ご飯食べてた、はい、あ、タイガーオッズみたいなのがブラックサムライさんなんで。ブラックサムライさん、ぜひね、見てみたい。 YouTube とかにはなんかプロモーションビデオとかもあって。あ、そうなんだ。ぜひぜひ、すごいな。よろしければ GGG チェックしてください。メガネロック王やの木曜ジュングリでしょうが、あれちゃん。さあ、メガネロックの木曜ジュングリ、引き続き生放送でお届けしております。今夜のゲストは秋典さんです。秋典です、よろしくお願いします。いつになったらヘッドホンつけるんですか。だってつけるなもんこれ。いやだから入るん取ったらいいじゃないですか。いや待って、やめれやめれやめれってなんですか。やめろ、象徴だろ。象徴、ハイバルの象徴をやめろ。こんなやるの。いやだってね、これのせいで、うん、で大丈夫ですか、聞こえなくても自分の声。いやでももう楽しいよ今までずっと一人だったから。いやもう切ないな。なんでこんなに、なんでこんなに、なんでこんなに切ないんだいやいやいや、これ俺のオリジナルだからチンじゃないからいやオリジナルが鳴らされるっていう、ね、鳴らされる異例の事態ですけどもおお、あ、はい、中田の奥さん見えてないのにって来てますよ、ラジオだから。でもね、見えないことにも大事なことってあったりしますもんね。え、例えばどうですか。今言ったからには何か一つ教えてください。あの、おばあがこのお盆とか遊びに行くでしょ、はいはい、おばあが自分の親に見られないようにそっと1000円を渡してくるみたいなこれ言ったらダメだよって、お母さんに言わんよこれ、言わんよこれ、取っときなさいみたいな、あれ見えない真心、あの帳面台みたいなやつ、帳面ご分かりなさいこれ、はい、でありがとうありがとうありがとうねみたいないや
取れって意味だからなんで得してるじゃないですか。そしてあ隠し味的なんて来てますよ中田さん。あうまいですね。中田さんの方が上手だよ。コンソメみたいな感じですよね。チキンコンソメみたいな。えどういうことですか。あのなんかこの個体になってるやつ、カレーとかによく入れるあのチキンコンソメとかですよね。隠し味。隠し味、うん、あどういうことだろうそれは。あれ俺んちだけ隠し味は人それぞれですからね。まあいやもうこれ秋のりさんもしかしたらこれ今後中田猫さんと交代の可能性があります。おわーマジで嘘。どうしよう。4巡目はここに中田猫さんが座る可能性です。中田猫さんがじゃあ俺もあっちの窓の外から見とくよ。いや後輩のあっちの窓の外お崖だろ崖の外から見とくから。もう何もないですから。あやったーって来てますよ。中田さん出る気満々ですよ。オファー引き受けてくれちゃいます。ダメですダメですノープラン感がすごいですそしてさえさんが、こんばんはということで ありがとうございますコメント。そして、シュプリムさんがチキンコンソメって隠し味違うやん。隠し味は鼻クソとかやろ。いやダメでしょ。いやそっちの方がダメでしょいや確かにペイペイって鼻クソ。いやいやいや実際そねっては入れないと思いますやっぱり。あやっぱ隠し味だから隠しながら。だからもうシェフとかがこうバーってこう鍋で、ね、シャーってやりながら、うん、なんかこのなんていうんですかお玉とかで醤油、うん、醤油胡椒なんとかペって鼻入れるもう気づかれないぐらい。気づかれないぐらいもう匠の技ですよ。なぜ黙るんですか。いやもういいかなと続きまして大家の伸ばしはいい。大家伸ばしってちょっともうひどいこと言うわこの人。じゃあもういろいろ来てるんですよ。おすごい。あれちょっと待ってくださいよ。どうしたんですか。あれあメール来てるかなと思ったら来てなかったですよ。あ来てないんですか。あちょっと切ないシーンを見てしまいましたね。切ないわー。なんでこんなに、なんでこんなに、なんで言うのお前切ないって言うな。いや振りだから振り。あわーい中田猫さんが出てくれたら神回確定って。神回確定だ誰ですかこれ。これわさびわさび。あなるほど。ネタねえ それで言ってると思うんです。人のネタですから。遅いし遅いし遅いし。もうダメです。もう早速企画いきたいと思いますのでね。やりましょう。早速こちらの企画いきたいと思います。ジュングリボックストーク。さあこちらのジュングリボックストークという企画ですね。こちらの箱というか紙袋を用意しております。この中にランダムでトークテーマが何個か入っておりますので、引いて出てきたのをしゃべっていこうじゃないかというのがこちらの企画でございます。本日この袋の中に入ってる、テーマがですね、今日のお題でもありますペット。ペット。そして、忘れ物。忘れ物。なんでちなみに忘れ物っていうのは。忘れ物は最近ドラゴンエマニュエルの翔吾さんを助手席に乗せて、はいはい、その時に翔吾さんちょ靴下脱いでいいって。あはいはい、あいいっすよみたいな。着くまで家着くまでそのまま忘れてきよった忘れていったのいいんだけど、日に日にちょ酸っぱい匂いがするわけさ車の中から。いやだから持って帰ればいいじゃない。それ渡せばいいじゃないですか。すぐ触れたくないさ触れたくないから助手席の足元にあるんだけど、もう前なんか日を経つごとにどんどん酸っぱい匂いがしてくるわけさだから、うん、だからなんかそのビニールとかでだからそうそうそう、こうだからビニールを手入れるさ、はいはいはい、それで靴下掴んでこのビニールをひっくり返して今結んでる。あ自分の手は汚さないような取り方をして今キュッと。だからもうそれであとは渡すだけじゃないですか。あとはもう今もうすっごい発酵させてる何ヨーグルトみたいなチーズみたいなすごい。翔吾さんの靴下が今発酵してる俺の車の中で。いや発酵してたら多分菌が繁殖してるちょっと怖いんだよね。なるほどね。それで忘れ物と、うん、で次がクーラー。なんでまたクーラーを。クーラーお家の2台あるんですけど、自分の部屋と家族の部屋に、はいはい、家族の部屋のクーラーが壊れて今自分の部屋のクーラーだけで家の全部を網羅してるっていうっていうのを、まあ、いろいろお話ししたいと。じゃあちょっと今適当に引いときましょうね、うん、よっしょい。はい、いきますよ。あペットの話ということで。はい、ペットいきましょう。ペットね、僕のお家はね基本的にペット禁止のとこにずっと住んでるんで。アパート？買ったことはないんですよ、アパートなんで。で、ここ最近まで、うん、犬とかがダメで、うん、
怖かったんですよ。あ、親がダメなんだ。僕が犬とか苦手だったんです、うん、最近はちょっと克服できたんですけど、うん、ちょっと噛まれそうになったトラウマがあって、うん、それからなんか動物全般って基本的に僕が手を差し伸べたら噛んでくるやつっていうイコールが結ばれてて、あ、まあね、動物だからね。だから、うん、もうなんかちょっとね苦手意識が強いんですよ。あ、そうなんだ。好きなんですかペット。もう昔めっちゃ飼ってたわけ俺ペット。え、犬、はい、猫、カメ、ハムスター、プレーリードッグ、小鳥わ、ミニミニ動物園みたいですか。そうそう、めっちゃ飼ってたわけあの、ね、犬とカメが危ないわけよ、うん、一回このミシシッピ赤ミミガメ飼ってたんだけど。え、大きさどれぐらいのやつですか。このチン、この丸、あ、拳よりちょっと小さいぐらいかな。拳よりちょっと大きいぐらいの、はいはいはい。それをいっぱい飼ってたんだけど、一回もう犬に全部ケース倒されて、うん、カメがいっぱい逃げて2、3匹食われたっていう、犬にバリバリ犬ってカメ食うんすか。もう遊び感覚でイチャガリガリ噛む感じ。ちょちょちょ、そんなものと一緒にしてる。カメガリガリカメガリガリガリじゃねえよいいです、怖っ。いや、もうほんと怖かったよ、もう。そう、いや、かわいそう。でもね、やっぱ動物を飼わないとこういうのは分からないから、こういう衝撃とかね。ああ、そうなんだ。なんか、いや、でもなんかその、僕一応ペット苦手だけど小学校の頃飼育員やってたんですよ。おー。だからちょっとは触れ合う機会があって。でも、あ、飼育員ですか。給食員だった全然違うし全然違うじゃないですか。給食員だった。飼育員全然関係ないじゃないですか飼育いたよ、いたよ。俺なんか、はいはい、俺なんかもあのアヒルとクジャクとウサギ。え、ウサギ。ちょちょちょ、クジャク飼ってたんですか。クジャクいた。え、クジャク？なんで僕に聞くんですか。僕は聞いてるじゃん。クジャクめっちゃ怖いよ一応。え、だってクジャクって学校で飼わなくないですか。なんか いた2羽いた、2羽。でもいるとこはいるんだ。うん、俺なんか俺ネオパークとかでしか見たことないですよ、その大きい動物園みたいな。オスがこのメスの気を引くためにふわーって。そうそう、交尾というか、ね。そうそう、やるって。なんか。で、最近なんか調べたんだけど、このファーってやるのはあんまりメスは見てないらしい実はあんまり意味がないらしい。 謎のアピールねそうそう、あ、そうだったんだと思って。クジャク飼うの大変じゃないですか。クジャク飼うの大変。飼うっていうか、その他の鳥と一緒でしょ。あ、じゃあもう普通に餌あげてで掃除して、そうそう、なんかバーデッキブラシでカシカシ。懐かないでしょ鳥って。基本的になんか人間慣れとかするんですか。まあカゴの中に入れとけば大丈夫じゃんえ、懐きはしないよ絶対。いや、懐かないのは前提でね。ニワトリとか3本歩いたら忘れるっていうさ。あ、まあまあまあ、懐かないよ。2本目で懐いても3本目にはもう忘れてるからいや、わかんない、ねえじゃなくて、ね、いや、わかりますよ、はい、ただ僕も飼育員やってて一番なんか可愛いなと思ったのはカルガモを飼ってまして。カルガモ。カルガモ飼育小屋でラブちゃんって言うんですけど。ラブちゃん可愛いんですよ、うん、あの歩き方がこうてっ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 てみたいな。あ、なんか今ね、カモの歩き方でしょ。そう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 、うん、でゴワッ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 って言うんですよ、うん、もうなんかもうほんと可愛くて、うん、僕なんか可愛いもの見ると、うん、なんかね、わかります、このいやってやっちゃうときあるの。わかります。あ、わかる。うわー、お前かわいいな、お前。うわー、やっちゃう。わかるわかるわかる。俺あの小学校の頃何を思ったか、うん、このカルガモ掴んで、うん、かわいいなかわいいな、うわーって空に飛ばしたんですよ学校の普通に飼育校で飼ってるんです。かわいいなかわいいなかわいいな、うわーってやったら、うん、予想以上に飛んじゃってもう鳥だもんね。半日ぐらい帰ってこなかったんですよ。いや、嘘だろ。なんだわ、半日帰ってこないって。あの、で、どういうこと。だから飛ばしたら、わーって、わー飛んでた、半日後みたいな、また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 、ただいまーみたいな。いや、帰ってくるのは無理だったんです、さすがに。あー、あれってなんか追い込まないと飛ばないから、かも。おー、はいはい、はい、なんかこう、バババババみたいな。あ、急がないと飛ばないじゃないですか。で、なんか結局、なんか学校の後ろがちょっと畑みたいになってて、おうおうおう、その畑からワンワンって聞こえてくるっつって、うん、教頭が捕まえて持って帰ってきて。ああ、なあ、それで見つかったんで。そうそう、でも僕は絶対言わなかったですよ、俺が飛ばしたっていうのは。いや、いえ、いやいや、絶対自分の責任、絶対怒られるの嫌だから誰も見てない。怒られれ。そういう時ってほら、誰も見てない時にやっちゃうじゃないですか。うん、まあまあまあ、そうだ、ね、だからもう逃げたことにしちゃって。ああ、それで言ったら俺ちょっと給食員の話していいえ、テーマペットですよねちょっと一回、本当にもう申し訳ないなってことがあるんだけどはい、はい、給食員って給食食べた後に掃除するわけ、給食室の。
掃除してるったら、あの牛乳が余っていっぱい来るわけさ、給食室にも余りの牛乳が。昔そういうの、はいはい、いっぱい来るんだけど、その余った牛乳をこの学校の外の民家に向かって投げてたっていう。いやこれダメでしょダメでしょ、牛乳パックダメ、えーいっつってから、ダメダメダメ、これは本当に申し訳ないなと。いやもう本当に小学生ながらにやっちゃだ、民家に投げるのまずダメですから、うんうん、ちゃんとここは謝罪しましょう。じゃあ、いや本当すいませんでしたトーンがガチすぎるから、本当に僕らの時はそういう余ったミルクは分かんなかったから、たまにね、なんていうんですか、犬とかが結構来るんで、うん、ちょっとなんか小皿を持ってって牛乳をこう犬にあげたりとかして。あーすごい、そうそう、そういう触れ合い方してましたよ僕らの小学校は。そうなんだ、そうそうそう、優しいね。いや絶対子供は優しいでしょ心的には。うん、ああじゃあそれだったら俺あの小鳥を拾ったんだ。あほらやっぱ優しいさ、小鳥がもうあどっかから落ちたんだ、巣から、あ巣から落ちてて、はいはい、小学校の帰り道であ小鳥が落ちてると。でもパタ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 なんか歩きかわいそうね、はいはいはい、この拾ってお家に持って帰ったんだよ。でもう買おうと、この小鳥を、うん、これから買おうと思って一旦テーブルに置いてなんか飲み物餌あるかなと思って台所に行ったわけさ。で帰ってきた時に高窓が開いてて家の、うん、そっから猫が入ってきてそのまま鳥パクって食べてそのまま逃げていきよったんだよ。あーあーあー鳥がまだ名前もつけてないのに。金子みすずか飛べない小鳥みたいな。私と小鳥とそれから猫と一括りにしないでいいですよあの猫は本当ダメ、もうイライラしましたね。いやだからやっぱりいろいろあるんでしょうね、重なり合って偶然が、それも運命なんでしょうね、うん、よくあるじゃないですか、あのアメリカの B 級映画で、うん、死にかけても、うん、死にかけて助かっても、うん、結局死んじゃうみたいな。あーあるある、そういう運命なんだよね。そういう運命なのかもしれないですね、かわいそうですけど。コンビニで働いてる時に、俺働いてる時に野良犬がさコンビニの周りをうろちょろしてて、はいはい、このお客さんとかが買ったやつをねだってたわけよ。だからかわいそうだなと思ってドッグフード買ってあげようと思って、もう働いてる、まあ、働いてる途中だけど、はいはい、途中だけど自腹でドッグフードを買ってあげようとしたわけで、そのまま買ってお店から出た瞬間に目の前でこの野良犬が保健所に連れて行かれたせっかく買ったのにドッグフードめっちゃわしづかみにされて、そのまま車にバーンってトラックに入れられていやー、今日テーマ変えましょうか、切ないにしましょうか。切ないかな、ね、一回ちょっとあのもうこれをそろそろ締めなきゃいけないんですけど。あ、そうなんだ。あの全体的に一応なんでこんなに切ないんだだけちょっと締めでいただいてもいいですか。そうですか、切ない、なんでこんなに、なんでこんなに、なんでこんなに切ないんだ。以上じゅんぐりボックストークでした。あということで、ここからは2曲目をお届けするんですけども、2曲目は秋のりさんが聴きたいという曲を、そうなんですよね、選んでいただきました。聴きたいこれなので曲振りの方お願いいたします。はい、よろしくお願いします。10フィートで一人世界。さあ今曲が流れているということで、もうほんとちょっと今日だ、なんでこんな切ない話をするんですか。だってでも使ってもんって基本的にせっかくドッグフード買ったのにさ、で店長にすみませんこれ返品できますかいやいやずっと持っといてそれぐらい。ほらいろいろ来てますよ。はい、いろいろ来てまして、どれからかな、あ具志堅ペアっていうのも来てますし、神回かくっていうこれだから分かる人と分からない人がいるからラジオ聞いて、あと中田猫さん分かる、触りたくないなって、うん、犬ね、犬とか動物ね、動物とかね、そうなんで野良がねちょっとね、あと弱いんだよね。ユミさんがうちは犬パピオンいますけど体が大きいので中型犬に見られると。結構大きい、ね、パピオンって実際イメージ、そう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 、ね、確かに俺僕の前住んでたアパートの下が美容室で、うんうんうん、その美容室のなんかオーナーさんというか、うん、オーナーさんがこのスタッフルームで犬を飼ってて、うん、パピオンがちょうどいたんですよ。おーおー、で僕らは学校終わったらいつもそこに遊びに行って、うん、パピオンと遊んでた思い出はあります。あーそうなん、パピオンなんか可愛いですね、毛がふさふさしてる、ふさふさのイメージ、そうそう、なんかちょっと高級ペットみたいな感じの、ひとしはアジアのパピオン、浜田もアジアのパピオン、わかるこれまたパクリ、いやでも
懐かしいなと思って、わかるかなと思って。いやいや、これだって終わった、あの、あなたはジャノパピヨンっていう、うん、あ、そっかそっか。だから、あれ、誰の曲でしたっけ、ボアでしたっけ、誰でしたっけ。ボアなのこれ。え、誰、え、もっと古くないこれ。ありましたよ、結構古いんじゃない、ケンナオコくらいじゃん。ケンナオコじゃないでしょ。俺ちゃん、なんか、ボアとかなんかそういう。そう、そこら辺。ボアとか、なんか、あっちら辺でしょ。あ、そうなんですか。島谷ひとみさん。あ、島谷ひとみさんか。はあ、俺なんかわかんないけど今一瞬頭の中ソニンって出てきましたカレーライスの女が出てきました裸エプロンのやつ。あ、でもソニンも立ってましたね。ああ、やほら、あ、そっかそっか。じゃあもう当たってるんだ俺は。あ、当たってるんだ。いろいろ来てますよ。ほら、あきのりさん退場って来てました。ひろみさん、レッドカード、ちょっとすいません。あ、さやさんが島谷ひとみと教えてくれました。ぶっこんだな、おー、10フィート大好きな方の猫さん。そして、あ、千本鳥居で有名な京都の伏見稲荷ではスズメの丸焼き売ってるよ。スズメの丸焼き、あ、妊婦さんが食べるといいらしいと。あ、そうなんだ。で、ひろみさん食べたと。あ、食べたの。食べたことがあるんですね。すごいコントみたいな展開、あの保健所に連れてくるんですね切なかったなぁ、本当切ないですね。なんでこのタイミングで中田の子さんはチキン食べたいって言うんですかね鳥が食べられた話をしたら、そしていろいろ来てまして、あ、さっきの翔吾さんの靴下の話、うん、靴下キノコ生えてん。あー、ちょっと見るの怖くてビニールも縛ってるんで中田さん、うちもペット禁止、サキイカ的なと。そしてシュプリムさんが、我が家は東京のど真ん中のマンションなのに、うん、古代生物ゴキブ、ゴゴキブリとガジャンを飼ってるの。飼ってるっていうか、いるみたいな。ゴキブリは前もちょっと話しましたけど、こっちで、うん、なんで人間がゴキブリ怖いのかっていうのをネットで検索したら出てきたんですよ。なんでなんで、あの、本当かどうか分からないですよ。でもなんか書いてるのだと、うん、ゴキブリは、うん、昔その人間を捕食する立場にあったらしいんですよ。大きい生物だったらしいです、うん、で、そのゴキブリに古代というか我々の先祖原始人はちょっと食べられてたりとか、あるそんなこと。でもそれが進化の過程で、どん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 ゴキブリはちっちゃくなってって、人間はどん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 発達してってっていうのでやってるんですけど、その遺伝子レベルでもうちょっと拒否反応っていうか、あ、なるほどね、拒否反応というか多分防御の反応っていうか、それが出てしまうらしいんですよ、遺伝子的に、本能的に。それだからゴキブリは全般的に怖いっていう。そうだよね、似てるカブトムシとか全然怖くないもんね。そうそうそう、だからそういうのがあるらしいですよ、ね、オケラとか。そうそう、あとね、ダンゴムシとかさ。あー、ダンゴムシはダイオグゾクムシとか。ダイオグゾクムシ、ダイオグゾクムシですよ。大きいダンゴムシみたいな海の中で生活してるやつとか、だからそういうのがあるから、うん、まあ、そういうのが関係してるかもねっていうのはこの間ネットで見ましたけどね、この間。そして中田猫さん、食いしん坊か、ヤギ飼いたいよってヒロミさんは来てますよ。秋野さんが動物園にいたのって。いないです、動物園にはいないです。そして、あ、か、あ、あ、なるほど、中田猫さんが多分ソニンですね、裸エプロンの形出てるやつ。形出てんの今、なんて言いました、形形興奮しすぎて、形で出るの、これあるある、あ、いや、だから動画というか、だからジャケットですよね、多分そのカレーライスの女みたいな、裸にエプロンっていうのは多分ソニンぐらいから始まってますよね、あ、多分そんな感じの。で、あ、ほら、臭いやつね、食いついたね、秋のり、食いつきますね、こういうのは。スズメの丸焼き、そこら辺はまだ26歳ですよね。ね、いや、でもスズメの丸焼きはちょっとショッキングだな。10枚です。と、え、羽取る、羽取るのかスズメの丸焼きって。まあ一応でも羽とかもろもろ。メガネロック親のいいところは、あの、一応働くときはやっぱりちゃんと働くところですかね。メガネロック親の木曜ジュングリ、
あメガネロックへの木曜ジュングリ引き続き生放送でお届けしております。今夜のゲスト秋則さんです。よろしくお願いします。秋則です。よろしくお願いします。あっという間に後半に突入いたしまして、はいはい、やけにニヤニヤしてるじゃないですか。あ、そうですか。あのちょっとこっちフリートークというか、おい、フリーな部分でちょっとおしゃべりしていきたいんですけど、うん、はい、ほらお笑いバイアスロンありまして、ありましたね。ねえ、僕3日間予選がありましてね、昨日まで、はい、僕はあの3日目に受けまして、3日目の一番最後に受けまして、あ、俺2日目の途中。お、うん、どうでした、反応的には。まあまあかな。会館みたいな、ちょっとテレビ局の中にあるホールみたいなので、うん、審査員の前だけでやるんですけど、そうです、審査員3名3名でこういろいろやってくださるんですけど、ね、異様な雰囲気ですよね。そうそうそう、ライブとは全然違う。そうで、僕先輩とかがこの音ネタを使う時の音響っていうね、うん、音出しの役割でたまにお手伝い行ったりするんですけど、うんうんうん、2日目にゴリラコーポレーションさんってうちの事務所の先輩のゴリラさんの音出しで、うん、行ったんですよ、うん、お手伝いで、うん、でその時にこのゴリラさんがネタでこのブリーフを使うというので、なんかこの必要だっていうことなんですけど、当日ついて受け付かせまして、もう予選受けるよって時に準備しようとしたら、このゴリラコーポレーションゆうすけさんが、うん、あ、やばい、ブリーフがないって言って、おー、やばいやばい、忘れてるんだよブリーフ、やばいどうしようって、もうすぐ予選ですよ、呼ばれる、どうしようってなってる時に、周りちょっと探してきてってマネージャーさんお願いして、ブリーフを、ブリーフ探してきてっつって、これはどういうことこれ、ブリーフないからもう買ってきて、あ、買ってきた、買ってきてください、お願いします、ないで帰ってきて、やっぱないですと、お店ないです、もうやばい、時間迫ってる、どうするってなったら、ゆうすけさんが、おや、お前一応黒のブリーフ履いてるよなって言って、一応僕普段黒のブリーフ履いてるんで、一応履いてますねっつったら、貸してもらっていいかって言われて、あー嘘だろ、僕楽屋で分かりましたっつって、パンツ楽屋で脱いで、それを先輩が履きまして、で僕はノーパンの状態でパソコン持って音出しを始めてやったんですよ。で僕その日に限ってこの前の手部分ズボンがチャックじゃなくてこのボタンで止める式のやつで、このボタンが壊れてて、1個はもうないんすよ、うんうんうん、2個止める口があるんですけど、上の方に、うん、真ん中と上があって、上の方しかボタン止めきれないんですよ、うん、真ん中はフリーなんですよ、うんうん、俺マジでポロリするところだったんですよ。いや、なんとかね持ちこたえましたけど、やばいですよ、ちょっと久しぶりにドキドキしましたけど、ね、これドキドキすんね、これ本当にドキドキする、うわー、でも嫌だな、パンツ履くの。いや、どうします、ネタで自分もなんか忘れ物してパンツとか人の履いてるものを借りなきゃならないと、しょうがないんだろうな、その時は借りちゃいます。いや、借りるかな。じゃ僕だから僕のパンツを借りるとかです、大丈夫。いや、僕は大丈夫です。大丈夫、パンツ大丈夫、大家のパンツって大丈夫なパンツなの。いや、僕のパンツは大丈夫、だってお母さんとかおばあちゃんが毎日洗ってくれたやつですから。あ、じゃあまあ意外と大丈夫なパンツなの。でも最近残尿がひどいんですよ、ね、あ、大丈夫じゃないパンツやし、これ。なんだろ、大丈夫パンツ、大丈夫じゃないパンツって、あれですよ、だからそのなんていうんですかね、うん、一回このおしっこするじゃないですか、うん、で、あ、もう出なくなったなと思って、うん、ズボンの中にこうしまおうとしたら、うん、俺もいますって感じですよ、残りがビャーって出てくるんですよ、マジで。それがすぐ自分はもうフェイント知ってるから、フェイント知ってるからだからもう先読みですよね、うん、戻すと見せかけてまたフワッてやってドワッていく時もあるし、あ、もうなんか自分が全然向こうにフェイントかけられてる時もありますよ、うん、なんだかそれ。だから俺がフェイントかけて、うん、あ、大丈夫し、ブワッてくる時もあるっていう、うん、大変ですよ、残尿感、ね、本当に。いや、間に合わない時あるよ。違う、間に合わない時っていつですか。出す前にはちょっと慌てちゃった。それはあるけど、そういうフェイントはない、最後のフェイントはないやつ、まあ、これおしっこフェイントは分かるじゃないですか、たまに、ほんとたまにですよ、へーかなと思ってこいたら、たまに見出る時あるじゃない。あーるー、これ怖い時ね、あるある、怖い、怖いね、これ怖いですよね、怖い怖い怖いね、一回か、あ、出た、あ、出たんじゃない、あれ、どっ、え、みたいな、みたいなやつ、ちょっと確認しに行くよね、一旦ね、怖いですよね、あれ、怖いな、だからもうなかなかちゃんとできないですからね。うーん、いや、でもそういうのがあるからちょっと気をつけないなと、いつどこで何があるかとわからないですからね。そしたらそんな感じでいろいろ来てたら、いろいろコメントが来てまして、あのパンツをシェアとペーターさんが、俺のパンツ見たことあるんですかね、ペーターさん、大家のあのパンツって誰か見せたことあるの。あ、ペーターさん、もしかして俺あの時にパンツ貸した人かな。何の、どういう仲、どういう仲なの。怖い怖い怖い、なんで、どういうこと。
菓子パンは陰気になりそうなので怖いね。お菓子のパンみたいな言い方しないでもらっていいですか、これ、うん、菓子パンって菓子パン、カスパンツのことね。レンタルパンツですよね。そうそう、返してもらったらまた履くのって、それはもちろんですよ。うわー、あかねーわ。その下に自分の履いてましたよ。あー、そういうことね。自分の下履いた上で履いてましたから。あー、だったらまだ全然大丈夫です。で、ライアン・テイラーさんが、うわパンツ貸したのかすげえなと、嫌だ人のパンツ考えたくない、その年で漏れって。本当にやばいですよ、この尿漏れは気をつけてくださいね皆さん。本当にハルンケア飲んだ方がいいですからね。中田猫さん、他にもズブズブな方がこれ誰ですかね。ズブズブな、いろいろな方が、いやいや、ある見てふふふふふとありますけど、やっぱペータ、ペータさん本当にこれやっぱ放送乗っけない方がいいですよ、まあ、僕らの関係はね。ペータさんね、やっぱ危ないですからね。いやいや、だからなんなの、怖いから濁さないで。いやもうこのラジオやばいですもん。だってやばいよね。だってシュプリームさんとはズブズブな関係で、ズブズブな関係で、ペーターさんとは菓子パンの関係で、菓子パンの木曜ジュングリがどこに向かってるか全然わかんないですね。パンツ嫌だな。パンツほんと嫌だな。あ、来てますよ、おーメールが。何ですか。メガネロックの木曜ジュングリさんということで、はい、大江さん、秋典さん、こんばんは。こんばんは。秋典さん、6月の平成期お疲れ様でした。お初めて行きましたが楽しかったです。ありがとうございます。ラジオでもお笑い大好き高校生さんから、うん、さて今日のメールテーマ、ペット。私は動物苦手なのですが、飼ってみたいのはウサギです。あ、ウサギ。おお、特に理由はありません。でも理由なく飼いたい時ありますもんね。ありますね。あのウーパールーパーとかめっちゃ可愛い、飼いたかったもん。理由ないけど、理由ないけど、なんかウーパールーパー流行りというかね、うん、昔流行ってたから響きもいいし。ウーパールーパー、ちょっとでも俺はなんかそういうパールハーバーみたいな、ちょっと今危ない危ない危ない、鳴らします。危ない、大丈夫ですか。次鳴らしたら出れなくなりますからね。僕は、うん、あのハムスターがすごい好きで、あ、可愛いんですよねハムスター。ハムスター、ジャングリアン、ジャン、いや、キングマ、キンクマっていう種類の、キンクマ、ちょっと大きい感じのハムスターなんですけど、すっげえ可愛くて、うん、もうなんていうんですかね、あの本当に手に乗せたら、うん、もうパーって走ってくるんです最近。手に乗せたらこっち肩登ってきたりとか。ちゃんと手首の上走れるんだ。走れます、走れます、走れます。落ちないんだ手首から。ちゃんと爪立てるんで、本当に爪をこのぐらい、痛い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 、このぐらい立てるんで、痛い痛い痛い、やんなやんな、痛い。キンクマです、これが。ポンちゃんって言うんですけどね、可愛いんですよポンちゃんが。僕はポンズって命名して、あ、ポンズ、そっからみんなポンちゃんポンちゃんって言ってます。なんでポンズ、和風の名前がいいって言ってたんで、つけた時にじゃあポンちゃんにしようってなって、和風でポンズ、そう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 。でポンちゃんってなって、ポンちゃん、ポンちゃんは可愛い、そうそうそう、ポンちゃんは可愛い、やっぱハムスター可愛いねと、ほらポンズシャンと、ポンズシャン、ね、中田猫さんは知ってるんですよ僕のツイッターとか見てるから、ね、あ、ツイッターでね、まあいろいろ話してきましたけど、まだ1個コーナー残ってますので、はい、ちょちょいっといきたいと思いますよ、はい、こちらのコーナーでございます。Fペディア、さあこちらのコーナーはですね、FEC 若手芸人のFペディア、ウィキペディアに載りそうな項目があった場合、うん、自分だったらどういうのを載せてほしいか、自己アピールとして、はい、このウィキペディアに載りそうな、どんどん情報を増やしていこうというのがこちらのコーナーでございますけども、うん、本日何を紹介してくれますか。クワガタの話をしたいと思います。ペットがありましたね、はい、ちょ、クワガタ本当昔から大好きで、クワガタ好きっていうのがベースでありまして、男の子の、いや確かに入りましたねクワガタとか、小学校の時みんな、小学校低学年はもう朝5時に起きて、さしきと知念の森に行くんですよ、はい、で森に仕掛けして、もう前日で仕掛けてあるんで、なんかあれですよ、バナナとか、バナナとかを木に仕掛けて朝5時に取りに行くと。いや怖くないですか、だってあれなんか撮ってる映像とかってスズメバチとかいるじゃないですか、あんな内地とか。ああ、いや沖縄いないでしょ。沖縄は大丈夫なんですか。大丈夫じゃない、ゴキブリがすごい。クワガタいない、ゴキブリがすごいな、これなんすかこれ、死んのってたんすかゴキブリすごいみたいな。違うけど。じゃあほんともうそのクワガタを取りに、で取って、取って、あ、じゃあ普通に買うだけですか。あの親とね、お父さんとね、はいはいはい、お父さんと、前のお父さんと、そうですよ。だからそのバックボーン見せなくていいから、いちいちもう前のお父さん、はいはい、あの時は前のお父さんだ。いややめてもうそういうの。全体的に切ない話になってるから。前のお父さん、はいはい、行った時にもう5時から行って、もう8時ぐらいまで撮るんだけど、はい、でそれでもう見つけるんだよ、音が木に登って揺らすと、はいはい、上で揺ら、見とけは落ちてくるからってガーって揺らしたらポトッと落ちてくる。あ、飛んでいかないんすね。ポトッと落ちる。でクワガタの音と木の実の音は違うんだよ、やっぱ音が若干違うくて、クワガタはクワガタの音が、どんな感じですか。木の実はあ、ロッ、うん、みたいな。クワガタはポッ。
全然ピンとこないですね。これは分かるんだよ、分かるんだよ、やってったら分かるから。で、これ買ったら、うん、もうずっと面倒見る形で、そうそう、見て、で、さ、あのハイバルにさ、あのファミリーガーデンセンターっていうのが昔あったんだけど、そこで毎年このクワガタの大会を開催してて、はいはい、でそれをなんかのっぽさんみたいな人が MC やってるんだけど。のっぽさん MC できなくないですか。のっぽさん MC やってだって喋らないですよ、のっぽさんって。いやでもな、ちょっとはい、普通のおじさんじゃないですか。はい、やってる、はい、この丸太の上にクワガタを乗せるんだ。あ、なるほど、戦わすんだ。そう、自分が育ててきたこのクワガタを乗せて、はいはい、で、はいってやって、それでもう逃げても負け、丸太から落ちても負けだし、逃げても負け、はいはいはい、っていうのがあって、それで俺もやったんだよ。やったら、あの、あっちも強そうなんだよね。なんか、いやだって、どれぐらいの参加者がいるんですか。30名ぐらい。うわ、だ30名いてさ、うん、クワガタ持ってきたらやっぱもう、そう、ノコギリクワガタをね。いやだから種類いっぱいあるじゃないですか。そうそうそう、だから強いの持ってきたらやっぱ勝つじゃないですか、絶対的に。で、まあ一応もう勝ちたいじゃん、はいはい、勝ちたいからもう一応乗っけてみたんだけど、まあ、あっちの方が強くて、最終的には首ギュッてやられて、うわチョンって。いやもう、なんか今日切なすぎるでしょ、今日全体的に。いやだからもうクワピーが、クワピーって名前なんか、首がじゃなくて、じゃああれ、小学生にはちょっとヘビー。ヘビー、ショッキングな。クワガタなのにヘビーって何か、ショッキング。うわすげえ、江戸春美みたいな。ショッキング、グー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 
に恥ずかしそうにやってて、ほら、もうこれはもうもちろんそうですね、クワバガタが好きっていうので話したと思うんですけど、うん、シュプリームさんが代わりに言ってくれています、うん、エフペディア不採用です。そうっすか、不採用ですよ。全然そのクワガタ愛が伝わってこないじゃないですか。もうこうクワガタ飼ってなんか背中磨いたよとか、うん、綿棒とかで背中磨いたよとか、手がデカにしたよとか、やらんかった、全然やってないでしょ。クワガタ愛全然ないですからね。やってない。ね、ほら、だからですよ。なんならおばあちゃんがあのゴキブリと間違えて殺虫剤かけて5、6匹死んだから、それでもう今日やばいな、これやばいな、これダメですよ今日。なんかやばいな。なんでかな。いつから、いや、いつからじゃないですよ。いつから変わったの、こんな、いや、変わってないですよ。なんでこんなに、なんでこんなに、なんでこんなに切ないんだ。なんなん。秋典さん自体不採用でいきたいと思います、このまま。あ、俺が、秋典さん自体不採用です。あ、そうなの。はい、もう4巡目からは不採用でいきたいと思います、うん。4巡目は中田猫さんが変わって出てきた。中田猫さんがもう、あ、クワガタ鼻に挟まそうって、あー、やりましょう、ね、じゃあ今度、今度やりましょう、ね、鼻ピアスみたいな感じでこっちにクワガタ挟まして、いや、あれ絶対痛いからやめよう。ほら、ライアンテイラーさん、虫の異種格闘技戦は面白いぞ、スズメバチ対カマキリと。おお、あるんすよ、その、DVD というか、なんか、そういうのがあって、あ、そうなんだ、 YouTube とかにもあったりするんですよ。そうそうそう。で、他にもホラーだと、中田猫さん。で、さっきのクワガタの音で、クワガタが重いんだねと。うん、そして、カブトムリはゴキブリとの勝負と、やっぱ、いろいろあるんですね、経験してる方。なるほど、ということで、じゃあ全体的にもう、とりあえず秋典さんは不採用ということで、このコーナーは締めたいと思います。以上、エフペディアでした。さあ、いよいよエンディングのお時間でございます。今日も1時間お付き合いいただきありがとうございました。本当に今日は切ないだけの、切なかったね。なんでかな。いや、あんたが話したからだよ。なんでかな。あんたのテンションとあんたの話が全部そうだからだよ。多分元カノが夢に出てきた時ぐらいからもう切なかったんだよ。いや、もうじゃあもう今度からもう秋典さんの枠はもう毎回誰か一人プラスしましょうね。秋典さんプラス中田猫さんとか、ああ、なんかね、ちょっと幸せな人、いや、もしくはもう元カノを毎回連れてくる感じ。やめれ、ダメだろ、元カノを連れてきて、めっちゃテンション下がるから俺。いや、なんでなんでなんで。いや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 、少年隊みたいなさ、トゥナイヤイヤイヤみたいな。いや、ううって受け入れないでくださいもう。なんか告知あるんじゃない。告知ですよ。あ、あるんですよ。そう、はいはい、日曜日ですね、はい、9日日曜日にハエバル文化センターでハエバルバラエティショーっていうのをやります。なるほど。第10回です。はいはいはい、祝第10回目ということで、ハエバルバラエティショーをやりますので、はい、午後3時からですね、日曜日のお昼午後3時からやっております。ぜひ遊びに来てくださいと、はい、ハイバル文化の新センターでしたっけ。ハイバル文化センターで、文化センターで失礼いたしました、やるということですね。出演がハンサム、はい、でパールナイ触らないで、ノルウェースウェーデンわさび
で、秋のり。ああ、なるほど。ぜひぜひ。ね、またこれは毎月やってるものなので、うん、ぜひ遊びに来ていただきたいなと思います、はい、そして今週土曜日は笑いぐすくというライブが、うん、那覇市東側にありますわらばというライブハウスでありまして、うん、お笑い劇場を卒業したデイキライブを卒業した先輩方がメインとなっているライブですので、うん、ぜひ、興味のある方はお調べしてみてください。よろしくお願いいたします、はい、そして7月15日には FEC の定期ライブお笑い劇場が那覇市文化天仏館4階天仏ホールにて行われます。今回は笑いの雨の七変化と題しておりまして、ジブリに関するショートコントなど面白いことバンバンやっちゃいますので、うん、もう稽古の段階から面白いので、そうなんだ、ぜひ見に来ていただきたいなと思います。18時半開場、19時開演となっておりまして、前売り1000円、当日1500円、高校生以下半額となっております。はい、ぜひ遊びに来てください。よろしくお願いいたします。そしてメールの方がちょっと届いておりまして、この間、マジョリカさんですね、この間ヒープホップでも取り上げられた可愛いでしょうと犬の写真を、なんかどっかで見ましたね、これかわいい、なんかリューチェルっぽい感じのね、シュナウザーですかね、これね、犬種的には。はあ、すごいですね。そしてもう一個、もう一匹の最近ペットにしたいけどなかなか難しいわけと、両頭ですね、両頭だね、デコボコの両頭ですね、これ両頭だね、こいつすぐペットにできるから大丈夫ですよ。ああ、そうだね、はい、そうですね、両頭すぐペットにできる、両頭すぐペットできます。でペットにできるし、目の前で舌を見せてベロベロベロってやったらゲロ吐きますからね。そうなんだよね、うえーってやますからね、うえーってやる。そして、ひろみさんがジブリトトロのモデル店長ということで、もうまあいろいろね、みんなが変装したりもしてますから、いろいろもしかしたらそうかもしれないですからね。そしてひろみさんが買っていいということは、もう全然買ってください、りょうくんのことはね、りょうくんも買ってください、ぜひ買ってください、よろしくお願いします。シュプリームさん、秋のりさん、木曜ジュングル4回目あるのかな、ありますよ、楽しかったわと、あーよかった。じゃあまた来たい、そうですね、またじゃあ今度は、花束を次回は お渡ししたいと思います、うん、花束を、はい、4巡目で卒業ということ、なんでよや、短いだろ、4回、4巡目って4巡目で卒業ということで、そうなの？だからもう結婚しますとか言って卒業してもらえばいいんで。そっか。でそれでもう帰らなかったら、もう僕は泣きながら、うん、もうお前のことバイアグラやろうって言うんで。うわ、あ、松井さんとバイアグラやろうって言いますからね。愛を込めてということで、あ、おめでとう卒業といろいろ言い方でおりますよ。あ、いやいやいや、まだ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 なんでね、まだです。そして来週の木曜ジングリ、ゲストの方がカデケンさんとなっております。あ、カデケン。一体どんな放送になるのか楽しみにしていただければと思います。ゴー秋則さん、お疲れ様でしたということで、じゃあ最後はですね、いろんな、そして最後はですね、もうこの与那嶺さんのゴー秋則に答えていただきまして、はい、うんちょこちょこちょこピーを最後にやってお別れといたいと、もう時間ないですからね、はい、よろしくお願いします。1月の時のうんちょこちょこピー。さようなら。お疲れ様でした、ありがとうございましたということでね、ツイキャスの方がまだ残っておりますので、もうテンション低いじゃないですか、ギノリさん、こそどろか。お疲れ様でした、中田猫さん、ありがとうございます。あ、ひろみさんも滑ったって言ってますね。いや、もう滑ったとかないですよ、この世に。いや、ありますよ。ないね、滑る滑らないとかじゃないですよ。いや、もう伝わる伝わらないですからね、これはね。ライアン・テイラーさんがお疲れ様です、おつーと、うん、中田さんがお疲れ様でした、来週カデケンさん、ユーミさん、そうです、来週カデケンさんと、で、ひろみさんもカデケンと、そしてシュプリームさんが、菊の花束と。そう、やめてくださいよ。もっといい花束ありますよ。どんな花束がもらえたですか。愛のある、愛のあるやつよね。愛のあるやつ、ひまわりとかいいんじゃないですか。ひまわり、ひまわりは愛ですか。ひまわりとか、バラ、バラ、まあ、バラとかね、加藤登紀子さんが言ってる、なんすか、なんすか、うだむたにまる、100万本のバラの花を、違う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 、まあ、いいや、これ加藤登紀子さんですからね。ああ、あ、バラ族、あ、バラ、なんで、うん、なん、あ、そして、ハイバルのサザンヒルがあるので滑りやくなってますねと。ハイバルは唯一のスケートリングリンクですからね。そうそうそう、もうやばい、もうどんどんゲストが決まっていきますね、この枠の。お、秋のりさんの枠のゲストがどんどん決まっていきますね。どんどん決まっていくの。来週、いや、4巡目が中田猫さんで、5巡目をな、うん、峰さん出てもらって、おうおうおう、で、6巡目ペーザーさん出てもらって、7巡目シュプリームさん出てもらって、おうおう、で、また秋のりさん、おうおう、結構あるね。結構ありますよ、結構あるね。でも多分次呼ばれるのは4年半後とか。うわ、
結構空きますよ、間。泣くわ泣くわ4年半ぐらい空きますね。泣くわどうしよう、なんか思い出残していこう。やめろやめろ、ここら辺に、やめろやめろ、尾崎豊みたいな感じで落ち込んでくるんじゃないよ。あ、一旦終了しちゃったんで、ちょっと一回つきましょう。ちょっとだけやって終わりましょう。あ、オリンピックだとライアンさんがいただいております。オリンピック、そして中田猫さん、さすが岩波さん、のりさんがお疲れ様と。ペーター、黒いバラ、昔黒バラってありましたよね。お、見てました、中井正宏のブラックバラエティ、黒バラ。おっとおっとおっと、あれ好きだったな。あ、あれ面白かったよね。今単純にペーターさんが黒いバラって来てたんで、そこでパッと、あったわ。あ、あれ面白かったね、確かに、ずっと見ていられるっていう、あのゆるさがいいんですよね、本当に。さあ、ということで、秋野さん、どうでしたこの1時間。あー、楽しかったっすね。楽しい。楽しいっすよ。ちょっとなんか、切なくなってしまったんで。いや、それは切なくなるでしょ。なんか自分でね、ちょっとね、切…楽しくね。やっぱみんな楽しく生きないとダメだなと思いましたね、もう。もう本当に秋野さんは、今日1時間ヘッドホンつけなかったっすね。あー、そうっすね。つけようかな、じゃあ。ほら。いろいろ来てますよ、はい、のりさんが延長かっこ笑いと、そして中田猫さんが、あ、黒バラ楽しかったって言われて、あ、そうそう、なんか野球モノマネのね、なんかあったんですよ、野球みたいな、うんうんうん、それが僕が好きでした。あ、とかなんかちょい足しご飯みたいな、ご飯に なめたけ空き瓶ご飯とか、うん、なんかいろんなの試すのやつもやってて面白かったですからね、うん、ひろめさん、各番組キャラ濃い秋のりと、あ、ありがとうございます。入るもいます。そして中田猫さん、駐車場でお化けにばったり会えばいいのに。なんで下お化け出るから。いや、やめろやめろやめろ、そういうの本当怖いから、本当やめて、本当やめて。いや、だからやっぱり下はほら、なんかね、よくこの下はほらって今、ほらかけた今。いや、そういうことを僕はできるタイプの人間なんで。あ、やってるんかい。やったんかい。やったんかい。やりましたよ。そう、はい。そして、うん、あの、まあ、まあまあさんが言うには、下でこの、うん、レベルの低い霊たちが声をかけてくると。いえー、怖い怖い、なんでレベルの低い霊って。だ、その怖い話とかに出てくる血まみれなのは怖い霊ですか。うん、あれは怖い霊で、あ、もうレベル、あ、怖い霊というかレベルの低い霊。 あれレベル、あ、レベル高いのはもう神様クラスというか、あ、そういうことね、そういう助言をくれるらしいんで。そういうことね、あ、そういうことね。そうそう、あ、ひろみさん昨日も出たらしいよ。ええー、マジやめてほしい、本当にもう今から降りるのに。そうそう、で、まあまあさんの時は車止める時に謎のなんかクラクションが大事だったみたいな。うわー、じゃあ大家今日一緒に乗るよ、本当に。いや、いや本当に、僕は秋田さん帰り乗せてくれるんだったら全然いいんですけど。難しいな、僕まだこっから帰りチャリンコなんで。うん、あー、むずいむずいむずい。いや、もうチャリンコ乗せて。一緒に降りることは降りよ。いや、おい、いやですよ、僕は。なんで、お降りよ。はい、いやです、いやです。あー、なんで。あ、違う、そこに出たって、こっちに出た。え、こっちに出たんですか。えー、ここに。あ、出たっていうのは、そこでカンカンって。うわ、うわ、なんで。多分怖い。うわあ、ああ、ああ。やめれ。ちょっと怖いから。ほら。はあ、もう怖い怖い怖い。やっぱコンコンしてたと。そうなんだ。エレベーターに気をつけて。やっぱエレベーター密室ですからね。うん、怖いよね。そうそうそう。やっぱり確かになんかやっぱ いろんなね話も聞きますから。うん、他の番組でもやっぱ喋ってるみたいですよ。うわー、そう、もう、で、ほら、のりさんが後ろってきたもん。あ、怖い怖い、かも、そう、もうもう、いや、じゃあ最後にね、やっぱこういうことがやっぱ続くとあれなんで、うん、一つ言うとしたら、うん、まあ、よく皆さんシャンプーとかしてて、うんうんうん、後ろにお化けいそうだなとか、あー、この人してる時で、こうやってシャーって流して、後ろパッて見たらいないじゃないですか、うんうん、で安心するでしょ、うん、ああいう時どこにいるか分かります？分からない。上にいるんですよ。いや、怖いこと言うねん。なんだば。だから上を向いちゃいけないんですよっていう。怖いやん。でも上を向いちゃいけないんですよ。今だから後ろ向いたらダメさ。ああ、もう。ちなみに後ろ向いてもらっていいですか、一回。なんでよ、なんで。騒いでたとか帰りようとか。なんで、別に見てもなんもない。うわあ。やんな。やるな。単純この人。違う、怖いから、怖いのは本当やめようもう。疲れるさ。上はダメだよねとか、うん、排気管から覗いてるかもとか、騒いでたら帰るよとかいろいろ来てますからね。あー、もうやだ。皆様もブルー。いや、もう仕方ないですよ、もうそれはお化けの話をしたから、うん、あ、そう。でもやっぱりお化けっていうのは車によく言いやすいって言いますもんね。お前チャリだからいいよな。もうチャリだから全然。お車ではもう車は止まることがありますからね、運転中の方はぜひご注意していただきたいなと思いますけど、ね、何今の何今の、ね、車は止まることありますからね、何を言うの、どういうこと。
さあ、お届けしております。いやいやいや、どういうこと、メガネロックの木曜ジングル、全然しっくり来なかったんだけど。まあ、そうそうそう、俗に言うバックミラーとかそういうことですよね。あー、バックミラー怖い。ということで、メガネロックの木曜ジングルをお届けしましたけど、おほらやっぱこんな話をしてると寄ってくるらしいよというので、そろそろですね、ツイキャスの方も締めたいと思います。今日も1時間ご視聴いただきありがとうございました。はい、ありがとうございます。ぜひまた来週風健さんが出てくださるのでね、うん、その時にまた聞いていただければ、うん、よろしくお願いいたします。うん、チャリは外れることが、うん、チェーンが外れることがある、うん、チェーンがチェーン、ね、チェーンがね、いやでも一番怖いのは生身の人間ですからね、例より本当に。あ、後部座席が濡れていた。あ、すごい。エロい話、エロい話ですよね。今すごいエロい話かなと思ってしまった。やばいですね、僕らはアホですね。こう誰かのネタでもありましたよね。お化けかなと思ってズブ濡れのなんか幽霊乗せて、お化けかなと思ったら、うん、ズブ濡れのザアルフィのジアルフィの高見沢だったみたいな怖いやつですね。怖い、最後にじゃあチェーンをしてお別れしたいと思います。ではアゲルさん、お休みのチェーンお願いいたします。チェーン、さよなら。なんだ。